皆さんどうも、霊夢です。マリサだぜ。今回もレインボーマンの個別解説の続きをやっていこうと思うのぜ。ということでまずは第22話、1億人を救え。前回ついに電撃を操る強敵エルバンダを、ダッシュ1の稲妻落としによって倒したレインボーマン。長く苦しかった戦いを乗り越え、偽札工場とオタック界を完全に殲滅することができた。工場殲滅の始末は、レインボーマンじゃなかったけどね。しかし偽札の影響で物価がさらに跳ね上がり、食べ物が手に入らない人々は暴徒と化していた。日本中に溢れ返ったしねしね団の偽札は、お金そのものの信用をゼロに引き下げ、物資の生産、流通をストップさせた。そのため、物価は100倍、200倍にも跳ね上がり、正直な人々が飢えに苦しみ、一家心中事件は毎日のように続いて起こるありさまとなった。お腹が空いたのね。ごめん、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 ごめん。とこのように偽札のせいで完全にお金の価値がなくなり、物の流通も止まってしまったために、もはや人々は暴徒と化してしまった。これはもうしねしね団の価値なのでは？それでもまだ親切な人は残っており、先ほどの困っていた親子を見かねた米屋の店主は、自分たちの分の食べ物を、そっと分けてあげていた。おじさんめっちゃいい人じゃん。しかしそれが他の者にもバレてしまい、同じように食料を求めて男たちが襲いかかっていった。さらに食料を分けてもらった女性の方にも、その食料を奪おうと男たちが群がった。これはひどい、もう人間としての尊厳が失われてしまってる。それを見たたけしが駆けつけ、暴徒と化した人々を無理やり止めていった。お前は俺のもんだ！やめなくない！恥ずかしくないのか！になったのは、しねしね団という秘密組織の仕業なんだ。だから、冷静になって、お互い人間同士、争うようなことはやめるんだ。食い物食わなきゃ、人間様でも、不義理だ。今食い物くれりゃ、おめえの言うことは何だと聞くぜ。人殺したって何だってやるぜ。そうだそうだ。待ちやがれ、この野郎。待ちやがれ、行くよ。邪魔しい。すごい状況だ。若い男ならともかく、混じっておばあさんまでいるのは異常だよ。あまりに悲惨なこの光景を目の当たりにし、この状況を何とかしようと決意を固めるたけし。なんだ君は。君は、レインボーマンだったね。ええ。大臣にお願いに来ました。今日本中は、子供から老人まで、食べ物がないために悲惨な毎日を送っています。このままでは日本人同士殺し合う羽目にもなりかねません。大臣、こんな時にこそ国が無償で食料を配給するよう計らってください。ただで食料、そんな無茶な。ますますボートをはびこらせてるだけだ。みんなはボートなんかじゃありません。人間です。ただ食べるものがないから非常手段に訴える人がいるだけで、本当は誰もが一日も早く人間本来の心を取り戻せるよう願っているんです。どうかこれ以上醜い争いや一家心中のような悲劇が起こらないよう、一人の国民としてお願いします。失礼します。なんかもうレインボーマンが国会議員に見えてきた。レインボーマンが言う通り、誰しもが暴徒と化すわけではなく、前回でマサゾウが助けたタツオが今度は逆に食べ物に困っていた自分の会社の社員を助けたりしている。おお、マサゾウさんが助けた甲斐があったね。ただ当然根本的な解決にはなっておらず、タツオは家族揃って食べるものがなくなってしまった。もはやどうすることもできず、あとは一家揃って心中するしかないというところで、大臣がテレビで国民に向けて、しばらくの間無償で食料を提供するという発表を行った。おお、ちゃんとレインボーマンの願いを聞いてくれたのね。
レインボーマンは切り立つ人々の歓喜の声を、笑い声を、生きる希望にあふれた人間の叫びに耳を打たれた。ここで国にこの決断をさせるに至ったレインボーマンに感謝すると同時に、この苦しみに耐え、お互いに手を取り合って混乱を乗り切るよう皆様のご協力を仰ぎたいと思います。いいともいいとも、任せとけ任せとけ。今レインボーマンが心から願っていた人間信頼の絆は回復された。人間をあくまで信じたことの正しい結果をずしりと受け止めていた。しかし二度とこのような悲劇を繰り返させてはならない。平和と人間への信頼を醜い陰謀から守らなければならない。それが愛の戦士レインボーマンの永遠の使命なのであった。おー、まさかあの暴動の流れから民衆が一気に救われるとは。最後まで人々の持つ善性を信じ抜き努力したことがレインボーマンの勝利につながったわけだな。しかし当然まだシネシネ団が壊滅したわけでもなく、ミスター K も諦めたわけではなかった。おのれ、人間の信じ合いなどとたらげたことを。わしはわし自身の作戦とその勝利とをあくまでも信じる。ぶれないなこの人も。ほんと作戦を潰されても自らの信念を曲げず、さらにレインボーマンを倒すべく執念を燃やす。その頃息子を殺されたイグアナはやはりミスター K 同様にレインボーマンを始末しようと執念を燃やしていた。エルバンダ、おかしい奴だった。そしてレインボーマンを倒すべくついに直接その姿を現してきた。いよいよ直接対決の時が来たか。実はイグアナは人形に魂を移しているため不死身であり、それを知らないレインボーマンが遠当ての術を放つ。しかしイグアナには全く通用せず、動揺を隠せないレインボーマン。完全に術が防がれるのは初めてのことだね。さらに手荷物ドクロの杖によってレインボーマンを催眠状態にしてしまった。レインボーマンを催眠に、イグアナ強すぎる。身動きが取れなくなったところを、レインボーマンの心臓を生きたままは静かにして、取り出そうとするイグアナ。イグアナ、イグアナ、足の命令に逆らってばかり、しかも肝心な時に姿をくらますとは。どうしたイグアナ。あなたですね。私が命を預けておいたこの人形を倒したのは。命。悔しい。もう少しでレインボーマンめの心臓をこの手で掴み出せたというのに。レインボーマンをあと一歩のところまで追い詰めたが、ミスター K が人形を倒してしまったばかりに術が解けて失敗してしまった。まさかミスター K に救われるとは。偶然ではあったがイグアナの作戦は失敗したため、今度はミスター K が仕掛ける。しばらくだな、ヤマト一郎。ミスター K、 まだ日本征服などという醜い野望に取り憑かれているのか。驚くな。日本は間もなくわしのこの手に完全に逃げられる。もはや時間の問題だな。はったりはやめろミスター K。 いや、ミスター狂人。何、貴様のような気違いなどに私の祖国が自由にされるはずはない。されてたまるか。私はやると言ったことは必ず実行する鉄の男だ。しかしたった一人我々の秘密を嗅ぎつけた貴様同様に厄介な男が現れたのだ。そうだろうとも。私が倒れても第二第三の私が必ず現れて貴様たちの悪事を叩き潰すのだ。私は断固としてそう信じている。なるほど、さすがは奴の父親。敵ながら見事、その頑固な大和魂に免じて教えてやろう。わしの敵とはレインボーマン。レインボーマン。そう、すなわち大和たけし、君の息子だ。たけしは私の息子が貴様たちと戦っているのか。
その通り。そうか。間もなく君に会わせよう。たけしが正しい男に成長してくれたのか。そして俺の心を継いでやはりしねしね団と戦うとは。たけし、父さんは苦しい思いをして生きてきた甲斐があったぞ。ここで初めて登場したのはたけしの父である大和一郎。演じるのはミスター K の平田さん同様に、東宝作品ではおなじみの小泉ひろしさん。すごい。ゴジラシリーズでおなじみの、二大ベテラン俳優さんの共演。しねしね団のボスに平田さん、たけしの父親に小泉さんという豪華な配役だな。これまでずっと伏線が張られていたが、実は8年もの間、ずっとしねしね団に捕らえられていた。8年もずっと。じゃあ手紙のありかも本人に聞いた方が早かったんじゃ。今回わざわざミスター K が彼を呼び戻したのは、もちろんただたけしと再会させるためではなく、父親という存在を利用して、たけしをおびき出して始末するためであった。ですよねー。まずはほんの小手調べとばかりに、父親の偽物を使っておびき出して殺そうと、襲いかかってきた。貴様たちは、俺の大事な父親の姿を使ってまで、魂打ちにするとは、許さん。こんなことされや、愛の戦士レインボーマンもぶち切れるよねー。父親を利用されたレインボーマンの怒りは凄まじく、いつにも増して団員たちをボコボコにしていった。もはや団員たちがかわいそうになってきた。ボコボコにした団員たちから、本物の父親の居場所を聞き出したレインボーマン。そしてその場所へ行くと父親とおぼしき姿を見たたけしは、我も忘れて走り出す。ということで続けて23話、奴らの父はあれだ。どうやら今度の父親は先ほどと違って本物らしく、あと一歩で二人は再会できそうであった。しかしその瞬間を当然狙っていた団員たちによって、二人の再会は邪魔されてしまう。やっぱりそう簡単に再会はさせてもらえないよね。さらにアフリカ基地からマリンダとノーマという、女性の殺し屋二人組もたけしの命をつけ狙う。また新しい敵が増えた。うわ、なんつう威力だよ。っていうかまた団員がひどい目に。けなげじゃないか。父親の命を助けたいばかりに、ミスミス罠の中に飛び込むとは。しかし、所詮は犬死にだな。貴様、大和君、息子の命を助けたかったらマイクロフィルムの隠し場所を言いたまえ。マイクロフィルム？悪い取引じゃないと思うがね。貴様のような気違いの言うことなど信用できん。なんだと？生意気な。薄汚いドブネズミ、今に息子が貴様たちを倒すのだ。うるさい、黙れ。ミスター家の沸点が低すぎる。それとも一郎さんの言ってることがあまりに的を得てるからかな。思う存分一郎を叩いた後、基地の中へと連れて行き、レインボーマンを待ち構えるミスター家。そこへドアを蹴飛ばして勢いよく入ってくるレインボーマン。父さん危ない。父親を助けようとするも、目に見えないバリアーで弾かれて吹っ飛ばされてしまう。これはひどい。そこへさらにレインボーマンの命を狙うマリンダたちもやってきて、絶体絶命となる。これはもう完全に手詰まりだ。念力バリアー！いやー！父さん！必ず助けるぜ！いやー！バリアーにはバリアーで返すとばかり、父親の安全を守るため、周囲にバリアーを張って逃走するレインボーマン。バリアーでやり返すという、他じゃ見ない攻防は面白い。バリアーが一郎を守っている間に団員たちを片付けるべく、戦うレインボーマン。新たな殺人プロの一人であったノーマは、塔当ての術によって何とか倒したが、もう一人のマリンダ相手には苦戦し、ロープによって足を束縛され、身動きが取れなくなってしまった。そこへさらにあの強烈な銃の一撃を食らって、吹っ飛ばされてしまうレインボーマン。変態プロフェッショナルじゃないのに、なかなかやるねー。
だが当然その程度でレインボーマンがやられるはずはなく、ダッシュ6で地面に潜って難を逃れた。やっぱりダッシュ6は結構チートだね。ただその代わりに父親を守っていたバリアーが消えてしまい、再びミスター K たちの拷問が始まってしまった。父さん、地面から現れたことで吹っ飛ばされたミスター K は、そのまま気絶してしまった。やった、ざまあないぜ。8年ぶりにようやく再会できた親子であったが、感動の再会をしている暇はなかった。そうだ、早く逃げないと。急いで逃げようとした二人であったが、すぐさま団員たちが駆けつけて、あっという間に囲まれてしまった。その間に起きてきてしまったミスター K によって再びバリアを張られて、逃げ道を防がれてしまった。くっそー、もっと寝てればよかったのに。バリアーで吹っ飛ばされてしまい、再び一郎が人質にされて身動きが取れなくなるレインボーマン。お前には、1億の人を救う使命があるはずだ。私は死んでもいい。今こいつらを倒せるのはお前だけなんだ。できない、できない。たけし、縛り上げろ。はっ。たけし、勇気を出せ。攻撃するんだ。嫌だ。俺には1億の命と同じように父さんの命も大切なんだ。父さんを見殺しにすることなんかできない。俺は父さんの息子なんだ。たけし、ミスター K、お願いだ。父の命だけは助ける。約束してくれ。よかろう。一億の人々同様に、父親の命も助けたいレインボーマンはどうすることもできず、とうとう捕まってしまう。これはなんとも辛い選択だよね。それから麻酔銃で眠らされたレインボーマンは、父親の前で電ノコで切り刻まれようとしていた。それを止めるため一郎は、マイクロフィルムのありかを喋るしかなく、おかげでギリギリのところでレインボーマンは助かった。今度は逆にレインボーマンを人質扱いにして情報を引き出すとは、さすがミスター K。マイクロフィルムのありかを書いた手紙を、シネシネ団の解放軍基地へと隠してるということで、手紙を取りに行くついでに処刑するべく、貼り付け状態でヘリで基地へと運ばれていくレインボーマン。これはまるで、セブンや帰りマンを思い出させるね。しかし運ばれている最中に起きたレインボーマンが、このまま終わるわけはなかった。よーし、父さん、頑張っていてくれ。と助けに行くぞ。あのくたら山脈三母大、あのくたら山脈三母大、あのくたら山脈三母大。雨よ降れ、風よ吹け、嵐よ来い。なんだ、あの突然の異常気象は。雷光の術によって天候を操り、ヘリからの脱出を図るレインボーマン。前回のように、ダッシュワンじゃなくても天候を操れたのか。アドクトラ山脈三母大、雷光の術だー。自らの頭上に稲妻を落として、脱出したところで今回は終わるのぜ。それではまた。暗い世界に赤い大地を見て生きている。俺たちは悪魔だ、死に